今日注目のホロライブニュース。天音かなたが今日卒業します。卒業ライブは21時から行われます。カウントダウンジャパンが今日幕張メッセで開催されます。小ボカナイルが出演します。3期生ライブキュルルン大作戦にてガシャポン物販の実施が決定しました。3期生ミニ CD コレクションと3期生つながるアクリルマスコットが先行販売されます。セブンスフェスライディンオンドリームスのゲストが発表されました。ステージ2に白神吹雪、白金ノエル、森カリオペが、ステージ3に大空スバルが登場します。スーパーエキスポ2026とセブンスフェスライディンオンドリームスの二次選考当落が今日15時に発表されます。あずきが出演するチューブアウトイン台北の先行抽選の当落が今日12時に発表されます。リアル脱出ゲームと白衣小寄りのコラボの特別公演チケットが今日12時から発売されます。3期生ライブキュルルン大作戦会場物販の先着整理券申し込みが今日13時から始まります。ポップアップパレード白金ノエルが公式オンラインショップでも受注受付を開始しました。